人類には宿命がある。戦い続けることだ。おぞましい歴史や記憶を刻みながら、人類は戦いつつ進化し、苛烈に存在し続けてきた。だが人類は過ちを犯した。全ての生命体には平等の価値があるという幻想だ。過ちは正さねばならぬ。命にもおのずから価値の違いがある。一つ一つの命には個別の価値があり、優れた価値の存在だけが残るべきだ。そして有限なる資源を保有する地球と共に生命活動を営むべきだ。それこそが輝く未来をつかむことになる。発動があれば終局があるように、存在には必ず終焉がある。それは命にも惑星にも宇宙にも区別なく与えられる。そして戦場にも、人類の最後の戦場、それは地球だ。自らが存在として確立した場所、そこが戦場となる。最後の戦場、神あるいは魔の住む地、そこで人類は創造主と戦うのだ。サンタクララ軍は終日快晴に恵まれるでしょう。クソくらい。グモ忍長。おはようロサ。今日のスケジュールを。はい。9時アシスタントのロイド・ガードナー氏との打ち合わせ。10時日本のテレビ局とのインタビュー。やれやれ。あなたが開発中の光コンピューターが完成すれば、史上最年少のノーベル賞もあるかと。コンピューターにしては気の利いた冗談だな。冗談。いいさ、今度フラッシュ回路で分かるようにしてやる。それよりこの霧はなんとかならないのか。ジュリー、まさかそんな。くそったれ。今日はこれで8回目だ。何が？何がってため息だよジョー。気がつかないのかい、自分でやっといて。そうか。おかしいじゃないか。たかがタイムの表紙を飾ったぐらいで。見本番か。この号が出れば君は一夜にして世界に知られる脅威の天才となるだろう。だが君はそれほど俗物ではない。さあね、僕にとっては名声なんかより大切なのは家族や友人や恋人、とりわけロイ、君との友情だ。そりゃ光栄だね。今世紀最大の電子工学の天才、1年足らずでシリコンバレーの億万長者になった君にしてはつつましやかなことで。あ、どこへ。ちょいと一息入れてくる。
ロサ。はい。君を開発したのはこの僕だ。イエス。正式な名はロックフォードハイパーコンピューターシステム。その頭文字を取ってロサ。イエス。君はフラッシュ回路の完成で知能を持ち、思考し推論する。感情という側面を抜かせば人間の頭脳と同じ機能を持つようになる。そしてロックフォード財団の世界戦略の要となるだろう。だが忘れるなロサ、君はロックフォード財団の研究室でこの僕が生み出したのだ。イエス。何がおかしいのですか？何がって、君のメインシステムに最も深くアクセスできるのはこの僕だ。お笑いになった意味がわかりません。教えてやる。僕は人間の住む場所にしたいんだよ、ここを。このシリコンバレーは毎日40トン以上の有機廃棄物を吐き出す。排気ガスが空気中に溢れ、太陽を遮る。この大量のスモッグは何だ？もううんざりだ。だから僕はシリコンバレーからあらゆる研究施設を駆逐するつもりだ。ここもね。それはロックフォード財団の世界戦略に反します。僕がこの1年光コンピューターのフラッシュプロジェクトに血眼になっていたのは、ノーベル賞が欲しかったんじゃない、澄んだ空気が欲しかったのさ。ジョー、あなたは疲れています。ロサ。イエス。マーク4539のフォログラフィーを頼む。ジュディですね。かつてあなたの恋人であった。うるさい、出せ。もういい。ジュディはこの町に来るはずはない。僕の生まれた町、サリナス。僕は幸せだった。何もなかったけれど、優しい人々、とりわけ家族の中では笑顔を忘れたことはなかった。お別れよ、ジョー。もう散々二人で話し尽くしたじゃない。好きよ、嫌いでさよならするんじゃないわ。生き方が違うのよ、ジョー。ジュディ、さよなら。あなたなら成功するわ、きっと。でも私はシリコンバレーには行かない。決して。辛くなるだけ。ジュディ、ジュディ。こんなことって夢にしては生々しすぎる。それは私に対しての質問でしょうか、ジョー。おはよう、ジョー。ロサ。はい。厚生省の社会保険のメモリーバンクにアクセスして、ジュディ・アーネストの全てを調べてほしい。現在の住所、勤務先、同居人すべてだ。わかりました。ご依頼の件ですが、指示された個人に関しては記録がありません。なんだって、そんなはずない。事実です。データバンクのすべてのファクターを検索照合しました。バカな。社会保険セクションの係員がハブで酔いつぶれていたわけでもあるまい。は？もういい。
てくれ。びっくりしたわ。ごめん、でもびっくりしたのは僕の方さ。強引なのね。だって当然じゃないか。こんな再会なんて信じられないよ。ジョーって呼んでいいのかしら。何を言ってるんだ今さら。だって女の子は誰だってシンデレラの夢見るわ。特にこの国アメリカではね。どうしたのジュディ、なんだかすっかり変わってしまったみたい。無理もないか、あの時は僕がどうかしていた。でも嬉しいよ、君がこの町に来てくれるなんて思いもしなかった。ジョー素敵よ、シリコンバレーの天才エンジニアにそんな洒落た口説き文句が言えるなんて。え意外とプレイボーイなのね。でも最初に断っておきますけど、私アルコールは一滴もダメ。お酒で口説いたって無駄よ。女の子ならさっきの強引なアプローチにはゾクッとくるわ。問題はハートね。ジュディ悪い冗談はよせよ。ジュディ、あなたこそ冗談はやめてよ。私はアニー・スチーブンス。ジュディ、あなた女の子の口説き方も知らないの？失礼よ。帰る。うん、一体どうしたってんだ。ジュディが僕をからかっているのか、僕がどうかしているのか。そっくりだ、何もかもそっくりなのに。ロサ、お呼びでしょうか。ジョー、アニー・スティーブンスに関する情報を調べ上げろ。勤務先はトライス・バーマン・カンパニー。なんてことだ、アニーは生年月日、両親、生い立ち、ボストンの大学まで、僕と別れるまでのジュディと寸分違わない。なぜだ、ジュディが嘘を言っているのか。穏やかじゃないね、所長さん。ロイ、人気のバーガーショップでね、ずいぶん並んだぜ。ロイ、誤解するな、僕はただ。おっと、野暮な言い訳はなし。君が可愛い子ちゃんのプライバシーを調べようと僕が当局に密告するわけはない。ロイ、むしろ親友としては抱きしめてやりたい気分さ。天才コンピューターキッズもこの街で恋をしたってわけかな。ロイ、からかうなよ。別にアニーはそんなんじゃ。いいっていいって、協力しましょう。フラッシュ回路の完成よりはそっちの方が面白そうだ。夕方より天候が崩れ始め、夜半にはカリフォルニア一帯が巨大な低気圧の谷に飲み込まれ、荒れ模様になるでしょう。霧でなければ今度は雨かよ。ん、ほら、事故現場に入ってきてはいかん。誰なんです？僕の知り合いかもしれないんだ。アニー・スティーブンスだ。君はこの女を本当に知ってるのかね。アニー・スティーブンス、70マイルオーバーだ。しかも泥酔状態、まるで自殺行為だね。君が失恋でもさせたのか。え、嘘だ、そんなことって。アルコールは一滴もダメよ。ジュディは、いや、アニーは何者かに殺された。
産業スパイか。いや違う。とすれば僕に関わったせいなのか。ロサ、何でしょうか、ジョー。以下の命令に対し音声回答はいらない。すべて画面上に示せ。イエス。極秘裏に国防総省のコンピューターに侵入し、ジョー高上についての機密データを取り出せ。シールド？国家機密？この僕が？ロサ、国防総省のコンピューターに侵入してガードを破れ。なぜだ？月は無慈悲な夜の女王。秘密回路に切り替えろ。お呼びでしょうか、ジョー。マイロード。ロサ、君の主人は誰だ？あなたです、ジョー。よし、それでこそ僕のロサだ。国防長官のパスワードを割り出し、敵のガードを破るんだ。はい。でかしたロサ。このパスワードで一気にアクセスだ。行け！ジョー高上の国家機密、システムゴッドブラッドの。システムゴッドブラッド？お前は誰だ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 ？敵の干渉を断ち切れ！早くするんだ！お前は誰だ？お前は誰だ？ロサ！そこまでだ、ジョー。君は深入りしすぎたような、ジョー高上。友人だったのにと言いたいわけだろう。友人さ、今でも。だから君が正しい道から外れないように見守っていたのさ。ジョー、疲れてるんだよ、君は。自分を過信しすぎたんだ。今この生活が平和ならそれが一番大切ってことを忘れてる。なぜだ？なぜ殺させた？ロイ！なぜ殺したんだ！逃がさんか。助けてくれ。助けてくれ！現場に居合わせた連中の証言から君が女を射殺していないのは分かった。誰に追われてるんだね、一体。わかりません、僕にも。産業スパイか。え？俺だってたまにはタイムぐらい読むさ。天才なんだってな、あんた。産業スパイじゃありません。じゃあ誰だね。わかりません。ただここを出たら殺される。刑事さん、ここにしばらく置いてください。さあ、まあいかん。なんなら護衛をつけて自宅まで送らせよう。いやだ、
僕は監視されているんだ。帰れるわけがない。わからんな。何不自由なく暮らせて将来を約束されている君が、わけもなく命を狙われて怯えている。考えてみりゃかわいそうな話だ。刑事さん。ボシッツ、ルディ・ボシッツ、ルディでいい。一つ所長に掛け合ってみるか。一晩ぐらいは止めてやれるかもしれん。 ありがとう、ルディ。そんな顔するなよ。別れた女房が連れてった息子を思い出すぜ。信じていたロイに裏切られ、ロサまでも僕を裏切っていた。システムゴッドブラッド、わからない。何もかもシリコンバレーの霧の中のように。ジュディ、君が存在しないのならシリコンバレーに来るまでの僕は一体何なのだ。ジュディを捨て、家族を捨て、そんなことしてまで僕は富と名声のためにシリコンバレーに来たのか。本当に仮眠室に入った直後に所長命令が出た。時限爆弾が初代に仕掛けられている。署員は全員退去しろってね。ピンときたよ。お前さんが原因だってさ、おかしいじゃねえか。こんなど田舎の警察署に何のための爆弾だ。いくら所長命令でも行かれすぎたら。それで張ってみりゃあの化け物どもと来たもんだ。助かりました。いいってことよ。なにこれも縁だ。さてどこで降ろそうか。俺にできるな、さっきのような連中の手の届きそうもない場所まであんたを送ることだ。あいにく年金を当てに暮らしている宮塚への身でね、いつまでもあんたのボディーガードしてやるわけにもいかねえ。そうですね。遊んでいる暇はない。来てもらおうか、ジョー・タグマミス。ついでだから、そのバケモンというのは訂正してもらおう。俺たちにはバトルビーングという結構な呼び名があるんでね。見ろ、ジョー。聞いたろ、俺たちは一人じゃない、バトルビーング。
ミスター・ジョー・タガガミ、おとなしく我々と来てもらおう。ガキの遊びはここまでだ。お前は誰だ？お前は誰だ？僕は誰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 なんだ？どうします？命令を遂行する。奴を生かして連れて行く。しかし、よく見ろ、奴はまだ意識がないようだ。今のうちに眠らせてしまおう。はっ。こいつはかのやつ嫌がらせしやがって。やっとオーガスティンがデートに誘ったっていうのに。変態。嘘、何なのあれは。
僕がやった。なんてことを。ジョー、君の家族などいないのが分かっただろう。あ、迎えに来たよ、ジョー。ロイ、記憶はファイルのように鮮明だが、実態は曖昧でおよそ現実感がない。それもそのはずだ、君は1年前に存在を始めたクローンなのだからな。クローン、僕が。ジュディは君の記憶を形成したゴッズのスタッフが、アーニーに振られた腹いせにジュディという架空の恋人として君の中に蘇らせたのさ。なんだって。他に君の混乱を説明できるのかね。君がクローンなら全ては評価する。システムゴッドブラッドか。そう、君はこの地上に神の国を作るシステムゴッドブラッドのプロトタイプ、ヒューマンビーイングタイプ A、いわば新時代の有生人類のアダムというわけだよ。バカな、僕は人間だぞ。じゃあ僕が放った二人組を殺したあのパワーを何と説明する。通りすがりの女を犯したことは分かっただろう、君の本当の姿が。ん、4人死んだ。何？4人死んだ、知っているか。アニー・スティーブンスとルディ・ボシュイッツ、そしてレインコートの女、もう一人というのは。ボクサロイ、君を友人だと信じていた昔のジョー・タカガミさ、4人ともその馬鹿げた計画のせいで死んだ。ジョー、君には2つの選択がある。1つ、このまま俺と一緒に帰る、そしてまた楽しくやる。二つ、この申し出を拒否する。拒否したらどうなる。君はゴッズ、すなわちゴッドブラッドの最高意思決定委員会と戦うことになる。全ては総帥デビッド・ロックフォードの意思による。デビッド・ロックフォード、ロックフォード財団のオーナーが狂ってる。神の国の建設が狂気か正義かは歴史が決定することだ。君の覚醒は故郷ゴッズに提供されなければならない。ジョー、君の故郷はここではない。おとなしく俺と一緒に帰るんだ。僕は自分が人間であることを確信したい。僕が君たちの作り上げたクローンであるにしても、デビッド・ロックフォードや君のような悪魔ではなく人間であることを確信したい。つまりそれはロイ、君が言った二つの選択のうち後者を選ぶということだ。戦うということか。ああ、戦おう。僕は自分が人間であるということを確認するために戦う。そうか、やむを得ん。ゴッズの力を知るがいい。何をしたロイ。
ロイ、君が僕と同行する条件を拒んだ時にはこうする手はずになっていた。やめろ、何も関係ない人々を殺す気か。ゴッズのプロジェクトには役に立たない古い人類だ。君にも安っぽい人類愛は捨ててもらう。これは試練だよ、ジョー。よせ、君と行こう、ロイ、やめろ。もう遅い。人類の世界を作る奴らのやり方か。優先。貴様。すごいね。そんなパンチが当たったらバラバラになってしまうぜ。ロイ、君は一体。言っただろう、君はプロトタイプだと。プロトタイプがあれば当然改良型もある。それがこの俺だ。君はプロトタイプゆえにあらゆるファクターが組み込まれている。未知の覚醒への可能性もあるが、同時に旧人類の感情や思考体系も受け継いでしまった。俺は君よりはるかに旧人類のファクターを除去しパワーアップしてある。戦いの結果は明白だ。それでも戦おうとするか、以上。殺させるな、僕に君を。ロイ、抜かせよく止めたな、ジョー。こいつが入れば終わりだったのに。えっ、まだやるかい、ジョー。やる。負けるか。力の差は歴然だ。次のワンアタックで終幕のベルを鳴らす。抵抗しなければ痛みはないぜ。勝てない。ロイの言葉通りだ。ダメなのか、自らを過信していただけなのか。いや、生きることは闘争なのだ。自分の全存在をかけた戦いなのだ。負けるものか。アニ、ルディ、サリナス、そしてかつての高神ジョーよ、この俺に力を。
長。ロイ。そんな宿命だ。ロイ。抜くな。抜くと俺は死ぬ。ロイ。男になったな、ジョー。ロイ。僕は戦え。そして勝ち抜くんだ。お前なら。おい、ロイ、死ぬな、ロイ、ロイ、ロイ。デビッド・ロックフォード、俺は貴様の言いなりにはならない。殺す。見ていろ、貴様を殺す。